ソエルフラワーズプレゼンツ伊藤圭介のヘイウエスタン。はい、皆さんこんにちは、伊藤圭介です。こんにちは、平野大作です。今日は第104回ですよね。はい、はい、書き直すんだ。ああ、そこがね、上書きしてなくて。本当に4回目で合ってるのかな。104回、多分合ってると思います。合ってます。はい、間違ったらごめんなさい。はい、2月21日金曜日になりまして、そうですね、ね、はいはい、2月っていうのは普段はもう28日だからあ、まあね、普段は ね、まあ、今年の場合はね、うん、ウルード氏なので2月29日まで、はい、ありますけれども、はい、まあ、あっという間の2月ということになります、うん。そして、今日はですね、サッカー元日本代表吉田光則さんを、はい、酒場放浪壁にお迎えしましてですね、はい、いよいよ始まる、うん、まあ、今日21日なんで、はい、今日からもう1試合だけ J1 の試合始まるんだよね、はいはい、だけどジュビロは J2 なんで、うん、明日 J1 の残りやって J2 は日曜日、日曜日か、はい、23日です、はい、ホームでの開幕ということで、うん、そのあたりのことをいろいろ吉田さんに伺ってますんで、そうですね、はい、聞いていただきたいと思います、はい、今日メールもたくさんいただいてるんでね、うん、もうできるだけ読み切れるかな、いや頑張って読んでみたいと思いますんでお願いしますもう本当になんかね、最近空気冷たいけど天気はすごく晴れてたりとか、ああ、そうですね、雨降ってるんだけど割となんかぬるい感じだなとか、もうバラバラな感じがしてるんですけどね、はい、皆さんもまあ元気よく春を迎えましょう、うん、ね、ということで、うん、今日も1時間よろしくお願いいたします。この番組は浜松豊橋のお花屋さん、花風車、ソイルフラワーズの提供でお送りします。ソイルフラワーズプレゼンツ伊藤圭介のヘイウエスタン。さて、はい、たくさんいただいてるんで早速、そうですね、紹介していきたいと思うんですが、はい、お願いします。やっぱり一番外せないんだよね、もうなんか外せなくなっちゃって、もうね、うん、ラジオネーム3代目恋するエルニーニョさんありがとうございます。ありがとうございます。まあいろいろいただき物もしてます、いただいてますね。そうそう、先週もね、うん、いただいちゃったから、ね、一番から外せない、ね、そうだ、ワイロかワイロかすいません、ほんとごめんなさいね、いつもありがとうございます。ケイスケさん、大作さん、こんにち月まで3キロありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、静岡書店大賞に選ばれた月まで3キロという本が気になったので買って読んでみたいと思いました。おお、ぜひぜひね大作さん、うん、あ、僕も買っちゃいましたもん。そうでしょ、で僕は買って読んで、それをさらにアカデミーの受講生、アナウンスアカデミーの受講生の方に今貸してあるところなんですけれども、はい、そうなんですね、うん、はい、まあ、大勢の方に読んでいただければいいかなというふうに思います。で月といえば僕の名前の漢字の中にも入っているので、うん、きっと縁起が良い本ですね。いや縁起がいいかどうか分かんないよ。名前、勝という字、あ、ね、勝つね、勝利の勝、うんうん、あの月が左側に入ってますけれども、はい、まあ縁起いいんじゃないですか、ね、ね、勝ってください、何人勝つか分からんけど、はい、そして今回の酒場放浪壁のゲストは吉田光則さんなので、はい、ジュビロ磐田のお話がメインなのでしょうか。まあ、今週の場合はね、うん、やっぱりね、開幕直前なので、はい、やっぱりジュビロの話が中心になりますけれども、そうですね、うん、まあ、今年オリンピックイヤーということもありますので、はい、まあ、来週あたりちょっとオリンピックの日本代表の話も、うん、この前アジアのね、はいはいはい、U23 の選手権の時は、うん、1分け2敗、はい、でもうかなり最近にはない悲惨な大会になってしまったんで、そのあたりのこともね、これは来週の話になると思いますけれども、ね、うん、はい、聞いてくださいね、はい、今シーズンは J2 で戦うジュビロ磐田ですが、強力な味方がつきました。ほう、それはシーズンタイアップアーティストに指名されたスピラスピカです。スピラスピカのボーカルのミキハちゃんは可愛くて元気が良くて楽しくてとてもラジオ向きの性格なんです、うん、ほうほうほう、結構よく喋るんですよね。あ、そうなんですね、この間あの、うん、ミナスポに出てましたね、 SBS のね、ほう、
しゃべるな。しゃべる。本当にね、でもあのラジオ向きと言いながらあのビジュアルも悪くないので、うん、テレビでもね全然テレビ向きでもあるかなと思いましたけど。やばいですね、これケイスケさんライバル登場じゃないですか。なんで？なんで？わかんない。おしゃべりの。まあまあ、おしゃべりの？いや僕は負けるなこの子には。あのミキハちゃんはスピーカーのミキハちゃんきっとあのスタジアムでね、はい、あの歌ってくれると思うんですよ。これまでもそうなんで、うん、その、はい、シーズンタイアップアーティストね、うん、それが楽しみですね。スタジアムもまた、ね、あの盛り上がってきて、はい、で新しいシーズンを迎えるっていう感じになると思うんですけれどもね、はい、うん、で、僕らのプライド、僕らのプライドというタイトルのシーズンソングを作ったので、うん、景気づけにかけちゃってくださいって書いてあるんですけど、ちょっとね今日間に合わなかったんで、ちょっとね、うん、ちょっと今日ギリギリ間に合わなかった、うん、そうなんだよね、この間 SBS ラジオに出演してたから、あそうかそうか、ラジオに続き、あテレビに続きラジオ、キトちゃんのこと出てたのかな、ほうね、FM ハローにも出演してくれるのを待ってるに、あきっとね、うん、夕方の番組とかなんかこういろいろありますんで、はい、そういったところでね、うん、うん、スピラスピカさん3人だよね確かね、うん、ほう3人なんですね、酒場放浪駅はちょっとね3人だとね、3人だちょっと、いろいろね、でミキハちゃんたくさん喋るんで、じゃあ一人で、はい、まあ、また機会があったらねぜひということにしたいというふうに思います、うん、そうですね、はい、それではさよならということでありがとうございました。ありがとうございます、ね、はい、それからジュビロ大好きタカさんからもいただきました、今週も ありがとうございます、ね、うん、ケイスケさん大作さんこんにちは、愛花ちゃんが、ね、吉岡愛花さんですね、はい、愛花ちゃんがゲストで来てくれたことをきっかけに毎週メッセージを送る常連になりたいと思っています、ありがとうございます、ぜひぜひ、ね、頑張ってください ね続けてくださいさていよいよ J リーグの開幕も近づいてきました。もちろん開幕戦はスタジアムで観戦予定です、うんうん、FM ハローはケイスケさんの実況ということでとても楽しみにしています。アナウンサー人生40周年の全てをかけて開幕戦の勝利のためによろしくお願いします、うん、こう自分で言うのはなんかちょっとシャレっぽい感じで言ってるんだけど、人にこう言われちゃうとねいや全てかけなきゃいけないんだっていうプレッシャー、40年をね、うん、なんか急にねなんか肩のあたり重くなってきた感じがしますけれども、まあ、頑張りますわね。頑張ってくださいよ、うん、今週は吉田光則さんがゲストということでジュビロの話がいっぱい聞けますね、うん、とても楽しみです。厳しいリーグ戦にはなりますが、戻るための一戦必勝で頑張ってもらいたいです。そう J1 に戻るためにね、うんうん、僕が期待する選手は小川幸喜選手です。彼が得点を量産してくれれば必ず J1 に復帰できると信じています。それから期限付き移籍のグランパスから復帰した伊藤選手にも注目しています。伊藤博樹選手ね、うんうん、若いですけどね、大きさもあってですね、ボランチもセンターバックもできるしね、はい、非常に練習試合見ててもこの安定感あって良かったですけどね、はい、うん、1年で J1 に復帰できるようチーム一丸、サポーターも全力で応援します。頑張れジュビロ磐田、ありがとうございます。心強い、心強いね、本当に。まだまだ普通オタがありますね、今日は。ありがとうございます、ね、ラジオネームみかんさん、はい、この方初めてですかね、ですかね、ありがとうございます、ね、掛川の方です。はい、3週にわたって掛川を押していただきありがとうございました。吉岡さんは図書館にもコーナーがあるんですよと。ほう、さすがですね、お茶大使、すごいです ね CD とか置いてあるんですかね。 CD もあるんじゃないですかね。ほう、喋ってるやつとかもあったりするんじゃないですかね。おうおう、はい、うん、はい、そして図書館からの帰り道、以前パン屋さんだった空き店舗が多角書店になっていました。おお、ね、先週先々週は多角書店さん、ね、高木さんにねゲストで来ていただきましたけれども、はい、うん、いつもは戸田書店を利用しているけど、西郷の方ね、はい、バイパスの方だ、うん、戸田書店を、まあ、そこで11月まで高木さん勤めてらっしゃるんですよね、うん、今も全く関係がないわけじゃないんで、はいはい、戸田書店を利用しているけど今度時間のある時にゆっくり行ってみたいです、多角書店に。あ、ね、ぜひね、うん、実は水曜日に私行ってきました。行ってきましたか、うん、もっと早く行くつもりでなかなか行けなくて、うんうん、そうでね、なんていうの、この建物はね、はい、昭和2年に建てられたものなんだよ。お、すごいですね。すごいよ。へえ。で、改装してあって2階が、はい、に上がるんですよ、うんうん、2階といっても屋根裏です。ほう、でこう新しく作ったその木の階段がかけてあって、はい、そこを登っていくと、うん、一番上まで行くと、はい、もううっかりすると頭ごっつんこしちゃうところなんですけど、うん、うん、うん、でもね梁がちゃんと2階の屋根裏にこうあってですね、はい、
この雰囲気がいいんですよ。すごく落ち着ける。で掛川西高の生徒さんが、はい、そこに寄って、うん、夕方ね、うん、3時過ぎにぐらい終わって、うん、そこで勉強 してくるのって。あの7時までその営業してますんで、その時間そこで勉強してくるのって。勉強するんですか？3人ぐらいで。へえ。ちっちゃいテーブルと椅子が、あの本当にちっちゃいんだよ、うん、幼稚園の子が座るように椅子するんですよ。しゃがむみたいな感じやね、うん、そこ僕も座ってみましたけど、はい、まあ勉強できそうな感じ。へ、うん、そこで勉強してくるんだって。すごいですね。いい空間をね、高木さん作ってるっていうことだと思いますね。はい。なんかね、いろんなバラエティに富んだ地元のことの写真集、うん、小笠掛川あのあたりのすごい古い昔の写真がいっぱい載っている写真集とか、はいはい、そういったものもね置いてありましたね。うん、行ってみたいですね。ね、うん、みかんさんは帰りに伊藤かしこに寄ろうかなって書いてあるんだけど、伊藤かしこさんはモーニングハローで紹介させていただきまして、はいはい、この高久書店のやっぱり近いところにあるお店なんですよ。はい、でどら焼きとかね、そういうお菓子が美味しいということで紹介しました。でこれからの季節、掛川城の下早咲きの掛川桜がとても綺麗ですよ。あ、いいっすね。これ多分ね、掛川桜のネーミングっていうのは割と最近だと思うのね。はい、そうですよね、うん、初めて聞きましたもん、うん、だからこれ掛川にある桜だからじゃなくて、掛川桜という品種としてあの名前がついているんで、であの掛川城の下に、はい、まあ、多分堀代わりだったと思うんだよ昔はね、うん、坂川っていう川が流れていて、はい、うん、あそこの川沿いのところにたくさん植えてあるんですよ、はい、うんうん、今日じゃない、水曜日も咲いてましたけれども、咲いてましたか、はい、まあ、去年初めて見たんですけど、やっぱりあの河津桜よりちょっと花びらは小ぶりなんですが、色は河津桜のように濃い色をしている。八重桜なんですね。八重、八重ではないですか？八重だったかなすみません、今日は近づいてみたかったんで、ちょっとねいい加減なことは言えません、すみません、ね、水曜日だけどね、はい、今日じゃない、すみません、水曜日にね、はい、みかんさんありがとうございました。ありがとうございました、ね、また高久書店さん、私も寄りたいと思っています、うんうん、それからもう一枚頑張っていっちゃおう、はい、山川砂防の妹さん、ありがとうございます。ありがとうございます。圭介さんがツイッターで紹介されていた本、犬淳さんの無人駅で君を待っているを購入してきました。ほうほう、まだ読み始めていませんが、今から楽しみです。一気に読んでしまいそうです。これ5つの短編が入っているんですけれども、天竜浜名湖鉄道天浜線の寸座駅、はい、ここの、うんうん、これ無人駅、はい、で寸座は少し高台になっているのね、うん、で浜名湖が見下ろせるすごく景色のいいところ、はい、そこにある伝説があって、会えなくなってしまった人に会いたいと念じると会えるみたいな話、全部その話なんだけど5つ別々の話が入っていて、結構涙が出ちゃう、あ、そんな感じなんですけど、うんうんうん、これはまたね、天浜線の長谷川社長にも聞いてみたいと、そうですね、いうふうに思っています、うんうん、ね、天浜線にぜひ山川サバの妹さんも乗ってみてください、ね、はい、この本についてはまた再来週ぐらいにするかもしれません。あ、そうですね、もっとそのもう一つ後かもしれないですけど、うんうん、はい、お待ちください。はい、さあ一曲いきましょう、はい、今日忙しいな、なんか忙しいよ今日は今日、最初の曲はシシャモです。はい、明日も聞いていただきました。伊藤圭介のヘイウエスタン。圭介の酒場放浪壁ということで、今週、はい、サッカー元日本代表吉田光則さんをお迎えしての酒場放浪壁、はいね、いよいよ今日金曜日、うん、J1 は湘南対浦和で開幕をして、はい、ジュビロは J2 なんで、あさって23日日曜日の午後2時キックオフ、うん、ヤマハスタジアムにモンテディオ山形を迎えての開幕戦ということになります、はい、11月22日までの全42節、ハードスケジュールを戦う、ね、うん、ね、このジュビロについて吉田さんに伺ってみました、はい、どんな話になるでしょうか。さあ大作さん、はい、今週もですね、はんなりさんに来ました。はい、やってきました、はい、中区元城町アルスパーキング地下1階のはんなりさんから今週もお届けします。はい、今週ははんなりさんの場所の説明が簡単でしたね。うん、
なんかね結局もう分かんなかったら電話して聞いてと、うん、いうことになりましたので、あの皆さんね場所分かんない場合はとりあえずハンナリさん検索して電話して前回はかなり急に細かく言ったと思ったら元に戻りました、はい、ということなんでよろしくお願いします。はい、はい、でもういきなりハッハッハッって笑っていた声が、ね、あのはい、今週来週のゲストは吉田光則さんです、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、お願いします、はい、もう準レギュラーですからね、そうですね、ありがとうございます。まあ、でも改めてあの初めて聞いた方もいるかもしれないんでご紹介しますと、はいはい、サッカー元日本代表、まあ、ドーハの悲劇なんですけど、はいはい、あの悲しいことは忘れて山松同期天皇杯優勝メンバー、僕もあの国立で見ていた あの天皇杯優勝、はい、素晴らしかったです。でそしてジュビロ磐田のキャプテン、まあ、山初時代から活躍をされて、うん、ジュビロ磐田ということで J リーグになった時にね、うん、ただにキャプテンも務め、うん、ドゥンガがいた時に、はい、キャプテンだよね。そうですね、そうですね、怖かったですね、怖い怖い怖い、ね、ブラジル代表のキャプテンですからね、そうだよね、はい、僕がやって大丈夫かと思います。そうでも吉田さんがあのジュビロのキャプテンなんで、うん、はい、うん、ということであの、まあ、その後あのコーチもね、はい、務められましたが現在は、はい、まあ故郷の愛知県刈谷市で吉田サッカースクールを主催しながら、はい、まあ、J リーグを目指している FC 刈谷の、はい、まあ、アカデミーといいますか育成の部分を、ね、ね、株組織ですね、はい、はい、育成関わっているということでね、はい、支えていらっしゃいますけれども、はい、さあ今日は、はい、まずですね、はい、というか今週は今週はね、うん、やっぱもう今日ね21日なんですよ、はい、で今日から一個 J リーグが、うん、始まってるんだよね。 J1 はね、湘南と浦和の試合があって、はいはい、もうすでに今日夜始まるという状況なんですけども、うんうんうん、ジュビロは残念ながら今年は J2 になりましたんで、はい、そうでしたっけ。まあでも、まあ、僕もあんま知らなかったんですけど、そうですね、ですね、まあ、2度目の J2 降格ということになりましてですね、はい、開幕はあさって23日、うん、日曜日午後2時、ヤマハスタジアムで山形との対戦ということになります、うんうん、11月22日の最終節、はい、で42節になるのかな、はい、で、まあ、非常に長丁場で、うん、あのスケジュールも大変な中でですね、選手たちがどう頑張ってくれるのかっていうところなんですが、今年の見どころを伺っていきたいというふうに思いますが、はい、さあ、まあ、本当に J2 での戦い方っていうのは一つありながら、はい、どうでしょう、フベロ監督が来てですね、はい、まあ、去年からやっぱりこうかなり基本的な部分というのもやりながらというところだと思うんですね、うん、はい、はい、練習をご覧になったそうですけども、いかがですか。あ、今日ですね、はいはい、見てきました、はい、あの、まあ、まずは去年あの不振の中ね、はい、フベロ監督が来て、うん、まあ、J1 残留に向けてね、うん、何度かそのチームを立て直す、うん、で、まあ、その中で彼が一番最初にやったことが、はい、やっぱりその責任感を持って、はい、プレーする、うん、まあ、人材をピッチに送って、うん、その中でもう一度こう今までのね、その J1 でやってきたあのリーグの経験者だけじゃなくて、うん、その彼が見たね、フベロ監督が見た中での選手をこう選考して、はい、もう一度戦うね、チームを作り上げた、うん、またそれを継続したことで、うん、今年につながってくると思いますので、あの、うん、まあ、しっかりとこう責任感のある役割っていうもの、うん、タスクをね、うん、しっかりあの達成できる選手たちが、うん、あの J2 のピッチでね、はい、活躍することで J1 に引き上げていく、うん、そこがベースになるのかなと思いました。で今日あのーまあ、トレーニング非公開だったんですけど、はい、一応 OB なので、はいはい、見せていただいて、はいはいはい、うん、今日はあのフィジカル的な、まあ、トレーニングと、はい、あとあのスモールサイドのちょっと2対1、うん、数的不利優位の、うん、トレーニングと3対2それを連続した動きの中でやってるのと、はい、まあ、4対4の、はい、あのスモールゲームをやってね、はい、まあ、あのトランジション、まあ、切り替えのところと、うん、あとは、1対1の強化、うん、またシュートへのこう導き方っていうんですかね、うん、より早くシュートを打つこと、はい、であとコンビネーションのところも、ね、うん、高めるような目的があったトレーニングはやってましたね、はい、今日は。あ、なるほどね、はい、あのフベロ監督が就任した時もその
攻撃的にっていうことをおっしゃっていましたけれども、はい、ただその結果としての、ね、得点っていうのはそれほどなんか取れなかった、うん、難しいと思うんですよ。私も、練習試合、長野パルセロンとの練習試合を、ね、この前見てきましたけど、まあ、なかなかそのゴールまでは正直、はい、いかない、正直いかない部分というのがあって、はい、でそのあたりが、ね、その開幕までにどうなってるのかっていう非常に気になるところなんですよね、はい、うん、でまあ、一つ今日のトレーニング、まあ、数的優位を作る、トレーニングとして、はい、まあ、2対1、3対2の中で、うん、まあ、すごく人を追い越す動きっていうのが、はい、よく見えてましたので、うん、まあ、意図的に、うん、2対1を作る状況をアクションを起こしていくことが、うん、多いシチュエーションが多かったので、うん、まあ、アグレッシブにね、うん、人がこうボールを追い越していく動きが出てくるんじゃないかなとは期待してますけど、まあ、割とそういう動きがこう、はい、オートマティックに出てくるとそこにボールで、はい、まあ、チャンスが圧倒的にこう広がってくるっていうことだと思うんですけれども、はい、うん、ね、やっぱり大作さん、ジュビロにやっぱりこう、はい、面白いサッカーで勝ってもらいたいなっていう、うん、あ、そうですね、そうそうそう、うん、見てて楽しい、そうそう、ね、やっぱりそれは攻撃をたくさんするっていうことでもあると思うんですよね。そうですね、うん、僕もヤマハにやはり憧れてきて、うん、その杉山隆一さんという、ね、はい、攻撃的な、まあ、日本を代表して世界でも通じるような選手、うん、監督さんの元でやってきてまして、うん、でやっぱりジュビロってアジアも制覇しましたし、ね、うん、はい、そうですね、アグレッシブなこうサッカー、攻撃的なサッカーというのがやっぱり持ち味だと思いますので、うん、そのスタイルを、ね、うん、やはりこう、うん、継承していただきたいし、はい、もう一度、ね、支援 していただけるスポンサーや、ね、はい、地域の方に、ね、うん、見せることでやっぱり J2 を、ね、42試合大変ですけど、うん、もう42試合もうフルゲーム、ね、うん、もう常にゴールがある、はい、アグレッシブな、ね、サッカーを見せてもらいたいなと思うんですよね。そうですね、はい、そういう意味でもスタートダッシュもね、はい、うん、大事だなと思うんですよね。はい、だから最初が山形なんですけど、はい、山形ってあんまり好きじゃないんだよね。あまり印象がないですよね。印象はね、はい、山形が上がってきた時に開幕で当たったりとか、はい、結構山形、なんで山形にこんな点取られちゃうのみたいなところがあったりとかしたんですけども、まあ今は選手も変わってるんであれなんだけども、それでお互い変わってるからそんなこと覚えてる人もいないかもしれないけど、はい、だとりあえず23日日曜日、まあ明後日なんですけれども、岩田山形でもこれホームでできるというのは、まあそうですね、大きいですよね。ホームのアドバンテージあると思いますね、はい、でやっぱりこの J3 に起きちったけれども、その当然ね、そのサポーターの皆さんは早くからチケットを買い求め、はい、うん、かなりやっぱり僕いっぱいになってくるかなと思ってるんですよ、ヤマハスタジアムが、はい、その後押しっていうのをやっぱり選手が意気に感じてこう頑張れるっていうね、はい、そうですね、うん、やっぱりプロ選手、プロチーム、クラブの仕事っていうのは、うん、やっぱり支援していただいてるものに対して、うんうん、やっぱり、しっかりとね、うん、それに対してこう街を活性化させることが仕事だと思うんですね、はいはい、で、やっぱ感動を与えてあげたりだとか、うん、そのものに対しても本当に必死になって仕事としてね、うん、プレーしなきゃいけないと思うので、うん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 、もうなりふり構わずも攻撃してほしい、守備もね含めて、うんうん、はい、うん、これね、カードをスケジュール見てみると最初が岩田山形のホームゲームでしょ、はいはい、で第2節が福岡岩田のアウェーで第3節が大宮岩田のアウェーなんだけど、これ最初やる3チームって全部 J1 経験チームだよね。そういう意味では向こうもやっぱり意地もあるだろうし、はい、そう、福岡にはね、実はこうハマースの、ホンダ FC から川崎フロンターレに行ってすぐそのままレンタルになって福岡に行っている、うんうん、遠野大也選手っていうフォワードがいたりするんですよね。まあ、その選手を応援に来る方も当然いるかなとは思いますけれども、うんうん、まあ、そんなことは忘れてジュビロとか勝たなきゃいかんというところですよね、はい、うん、で大宮もね、はい、やっぱりいろいろ選手を入れ替えたりなんかしてきてる、まあ大前選手なんかもね群馬に移りましたし、そう結構変わってるんですけども、それと
ここが3節、4節が3月14日に、水戸と、これはホームゲームです、はい、うん、ここね4節5節はホームが続くんですよ。ただし、うんうん、4節が3月14日で5節は18日水曜日なんでね、はい、ここスケジュールがきついところ、岩田水戸岩田栃木というホームゲームが続いて、で6節もその水曜日にやった後の日曜日にベルディとアウェーで試合ということで、僕はこの6節までのところである程度のそのいけるんだっていう自信を選手が持ってスタートダッシュができればいいなと思いますけれども、そうですね、まずはまあ、J 経験のあるチームとしっかりこう勝ち点は、はい、最低6、うん、7、はい、2勝1分けぐらいでいけると一番いいですね、はい、でまあ、この過密日程の同水の、はい、水戸栃木のところで、はい、ホームですから、はいはい、ここはまあ練習をしっかりしていく、はい、でまあ、ベルディ戦もアジスタ東京ですから、うん、それほど移動時間も、ね、はい、ないので、まあ、ここ1週間3試合きついですけど、うん、まあ、ここをしっかり、勝ち切っていくことがすごく大事かなと思います。そうですね、はい、うん、だからまあ、遠いところっていうのは2節の福岡なんだけど、ただ福岡もその昔戦ってるわけなんで、うん、うん、分かってると思うんですよね、ジュビロとしてね、はい、でまあ、その辺のところだと思うんですよ。で、まあ、分かってる、一番分かってるのは多分あの強化本部長鈴木正和さんだと思いますけど、そうですね、ね、はい、あの心強いと思うんですよ、はい、あの強化の部分だけじゃなくてやっぱりもう監督もされてたわけなんで、うん、そういった意味であの力になってくるんじゃないかなと思いますね、はい、うん、うん、まあ、このなんていうんですかね、スケジュールを見てみますとやっぱりなかなか気は抜けない中でも、うん、ジュビロはやっぱり自信を持って自分たちのこうやろうとしていることが表現できるかどうかっていうことでしょうね、うん、こうやっぱりこう待ち受けない、うん、指示を受けない、はい、自分たちでアクションを起こす、ね、サッカーをやってほしいと思いますね、はい、そうですね、普段のトレーニングの中ではやっぱりちょっとあのフベロ監督っていうのは、まあ、オフトさんもそうですけどやっぱり規律、チームとしての規律、はい、こういうことに関しては、はい、フベロ監督も相当やっぱりこう、うん、ここはこうあるべきだっていうものはしっかり、うん、こう選手に、ね、伝えていってるんじゃないかなというふうに思いますけれども ね、はい、うん、ね、これどうですか、ね、今大体スケジュール的なところを見たんですけれども、あの選手個々っていうことになるとね、はい、やっぱりあこの選手にやってほしいなとかって、はいはい、思うサポーターいっぱいいらっしゃるんですよね、この選手をここで使ってもらってとか、もうサポーターの頭の中ではこう全部ねポジションができてる方もいらっしゃるかもしれない。なるほど、もう練習試合もいっぱいもう見に来てますから、はい、うん、それだけねやっぱりこう、まだみんなが期待してくれてるというところだと思うんですよね、はい、うん、さあ、じゃあ吉田さん、うん、どうする、選手については、はい、この人っていうところはどうなんですかね。あの、うん、まあ、ちょっと内緒なんですけど、ね、はい、内緒内緒、はい、ちょっと僕らだけに教えてくださいね、あのね、はい、まあ、今日あのジュビロ行かせていただいたんで、はい、まあ、フォワードのですね、はい、ルリーニャ、ルリーニャ、おー、ブラジル人、うん、はい、が、うん、すごくあの、うん、ゴールをこう取る、うんうん、匂いがあるんじゃないかと誰かがさんが言っておりましたけど、そうなん、はい、あと、うん、あの大森君、大森、はい、FC 東京から、うん、はいはい、でやっぱ彼はその、まあ、トレーニング見ててもちょっとこうなんですかね、感覚的に、はい、ふっとこう時間を作れたりですね、うんうん、そういう感覚ってすごくあって、で、あのなんかやっぱ思いを持ってジュビロに来ていただいたみたいなんで、はい、あの素晴らしい仕事をしてくれるんじゃないかなっていう思いましたし、はい、あのテクニック、まあ、テクニカルのグループもねすごく期待している、うん、選手かなと思います、うん、あとは上原ですね、あ、上原ね、はい、上原とあと高太郎、うん、あと、うん、まあ、船木君もやるんじゃないかと、うん、はい、あの非常に、そうですよね、はい、うん、いや、サイドバックがすごく、ね、大事になってきて、はい、そこの競争が激しくなると思うんだけど、はい、あの
J3 で船木選手は、はい、U23 のチームで出てたんで、はい、何度も僕見てるんですけど、はい、あ、この選手いいよねってこう思い切りとかキレとかスピード感とか、はい、そういうものがあって、うん、すごい武器になる選手だと思うんですよね、はい、だから彼がどれだけその攻撃に参加していけるのかっていうところは、うん、そのチームの、 その行方を占っていく感じがあると思うんですね、うんはい、彼が上がることでその前のサイドにいた人、だからこの前練習試合の時は大森選手が左サイド、はい、中盤やってましたけども、はい、そういう人たちが中でもってどんどんプレーができるようになる、うんうんはい、そういうところを作るためにも船木選手とか、はい、あと石田龍馬選手とか、はいまあ、小川大輝選手は去年ずっとやってましたけれども、はい、そのサイドバックの競争の中で勝った方が出てくると思うんですが、うんはい、そこのやっぱりサイドバックの攻撃、うん、これすごい楽しみにしてるんですけどね、うんまあ、今現代サッカーはやっぱりサイドの選手がね、はい、どんだけこう、うん、思い切って出ていくかで数的優位作って、はい、で前にいる選手が中に入ってね、はい、圭介さん言われた通りに厚みを持って攻撃するかっていうところでは、はいまあ、その通りだと思うんですね。はい、そのアグレッシブさと、まあ、コンディションとあと、うんまあ、コンビネーションがね、うんより深まっていくと、うん、すごく期待できると思うんですけどね。では点を取れるポジションに何人こう入れるかと、はいね、いうことすごく大事ですよね、はいうん、で最初におっしゃったルイーニャ選手なんですけど、はいうんうん、たまたま僕が練習試合を見に行った時は、はい、長野パルセロの試合でその試合は出てなかったんですよ。それで連チャンでその後に SC 相模原との試合があって、はい、その試合でルリーニャ選手が点を取って1対0で勝ったんですけど、でやっぱりそれは初めてなんですよね。ジュビロとして試合に出たっていうのが、そうでその週のこの間の土曜日かな、セレッソ大阪に行って練習試合したんだけど、セレッソ大阪戦でもルリーニャは点を取ってるんですよね。そうですね、連続ゴールですね。そうなんですよね。で会見では彼はその自分はそのパスを出してみたいなことも言いながら、でも自分でも点を取る力はあると思うんで、行けたら行くんだっていうようなことを言ってて、実際に点を取ってるもんですから、はい、かなりこれ170センチ小柄なんですけど、はい、かなり面白い存在だっていう、うん、実は僕は一番期待してて、そうだからそのあと大森選手もそうなんですけど、はい、大森選手もやっぱりね、ちょっとその違うなって思いっきり行くところを行って、うん、でさっき吉田さんおっしゃったように間をちょっと作れたりとか、はい、そういうこともできる人なんですよね。非常にこの人も楽しみ、うんうん、なんかそのね、FC、うん、FC 東京からそのジュビロに来る、はい、その決めた要因っていうのが、うんうん、やっぱりその対戦した時にすごいジュビロが楽しいサッカーしてたっていうね、はい、FC 東京はどのサッカーやってんのって思うんですよね。FC 東京はね、そういう話もちょっと聞いてね、うん、今日優勝は逃したとはいえずっと上にいて、はい、まあそれは長谷川健太批判ではないでしょうね。いやいやいや、そんなことは、ね、健太は代表の仲間ですから、はい、そうだね、とにかくね、その試合がどういう試合だったかっていうの、僕ね、FC 東京戦を去年見てないんだよね、はいはいはい、それなんで分かんないんだけど、多分ジュビロ良かったんだね、大森選手の目から見てね、そうですね、うん、そう、だからそういう意味で彼はその期待を持ってそういう気持ちで入ってきてくれる、そうですね、そこがいいかなっていうふうに思ってるんですけどね、はい、で嬉しいじゃないですか、うん、そうだよね、はい、本当そうですよね、はい、うん、で今新加入の選手の名前が少し出てきましたけれども、はい、去年からかなり出始めて力を発揮し始めた、どうですか、藤川小太郎選手とか、ああ小太郎も、ね、まあ、皆さん期待していると思いますね、うんうん、はい、あと健太郎も元気でしたし、怪我も治ってきて、はい、ね、そう、藤川小太郎選手やっぱね、そう、やっぱステップなんか細かく踏めたりとか、うん、はい、そういうところが、ね、いいし、で彼もその練習試合で点を取るところシーンも見ましたけども、やっぱりね、ちゃんとそういう時に点の取るポジションやっぱ入ってきてるんですよね、はいはい、うん、そこに期待したいなというふうに思いますけどもね、うんうん、全体に見てるそのディフェンス、まあ、さっき上原選手の名前出ましたけども、はい、上原選手
はその中盤の、まあ、ボランチの位置にいて、はい、まあ、相手組むのは山本康介選手だったりすることも多いと思うんですけども、はい、でもそのディフェンスラインに入って真ん中に入ってくる、はい、リベロ的な感じで入ってっていうプレーもしますよね、はい、かと思えば一番前の方まで行ってる時もあるんだけど、はい、でもかなり幅広く動いてますが、うん、そのあたりのその期待感っていろいろあると思うんですけども、まあ、ずっとこう小太郎、上原君見た中では、うん、はい、もう少しこうボールに関わってビルドアップっていうよりも、うん、はい、人とボールが動いている間に、うん、上原君も動きながら攻撃的に出ていった方が、はあはあはあ、バランスも取れる選手ですし、うん、はい、まあ、チャンスメーカーになるんじゃないかなと思うんですね、はい、ゴールメイクをしたりとか、そういうところではもう少し高い位置で、うん、中央動いてもいいと思うんですけど、逆にセンターラインを越えて、はい、相手サイドでプレーした方が、うんうん、チームにとっては逆に、まあ、ルニーニャとかね、うんうん、そういう選手たちにとっては、まあ、後期もいると思いますし、そういう選手たちにとっては非常にこう、うん、ボールを受けやすい選手じゃないかなと思います、ね、あ、なるほどね、はい、賛成です。いや、彼のプレーする位置っていうのはね、はい、もう少し高いところで、はい、動けるようなところ、うんうんうん、その方がいいなって思ってるんですよ、はい、僕らオフトの時は、うん、だいたいプレーエリアって決まってて、はい、これ以上下がるな、ゲームメイク、ね、チャンスメイク、はいはい、まあ、とにかくいっぱいボール触るにしても、はい、さっき言ったようにセンターバックの2人内で入ってもたくさん触るけど、それは触る回数は多いかもしれないけど、はい、そこよりもっと前でたくさん触ってほしいなっていう思いがあるんです、ね、もう30メートル前でプレーしてもらった方が、はいはいはい、具体的にはいいかなと思いますね。そうするとやっぱりハーフウェイラインを超えたところ、ね、はい、うん、ですよね。うん、でやっぱり点をね取らなきゃならないから ね、うん、そうですね、そういう意味ではね、はい、なかなかやっぱりジェズも厳しいですから、はいはいはい、やっぱ勝ち点3をきちっと上げていくことが大事だと思うんですね、うん、1か3かってなった時に、はいはい、どうしても最終のところで、うん、まあ、38節35節ぐらいから厳しくなってくるんで、はいはい、その時にやっぱり勝ち点3をしっかり取れることが大事だと思うんですね、うん、そうですね、はい、うん、やっぱり早め早めにこうなんですかね、そうですね、常にアドバンテージを持って、うん、そうですよね、はい、だからまあこうおっしゃってその最後のね11月22日のアウェーの京都戦までないとずっとこうなんていうのやれるっていうよりもとにかく最初に最初に貯金を作りながらやっていくっていうところ、はい、でチーム状態が少しみんな疲れてきたなっていうところでも粘ってここは引き分けでもっていうようなことをしていかないと、はい、それ大事ですね、ね、そうですよね、はい、どうしても長いリーグだとこう、はい、チームのバイオリズムがあって、はい、ずっといいわけじゃないので、はい、どっかでこうちょっと落ちるときあるんですね、はい、でそこをなんとかこうこらえることができるかどうかがすごく大事で、うん、そうするともう一回上がってくるんで、はい、最終のところで、はいはい、うん、まあ、コンディションも含めてフィジカルコーチもそういうバイオリズムをしっかり作って、はい、こうまっすぐ行くことは絶対ないので、うん、いい時悪い時でも悪い時にどんだけ、はい、総力戦で勝ち点をこう積み上げられるかというところがすごく大事だと思いますね。総力戦でっていう言葉がね、はい、ありましたけれども、うんうん、そうするとねまだまだそういう意味ではグループとして大きいグループ、昔オフト監督も言ってましたけども、はい、要するにベンチ入る全員あるいは今日はベンチ入れなかったけども次いつ入ってもおかしくないっていう選手がやっぱたくさんいることによってやっぱりみんなで戦えるっていうことなんですよね、はい、うんうん、まあ、その辺で来そうな選手のこともちょっとまたこう伺いたいんですが、はいはい、実はちょっともう一周あっという間にですね、今日めちゃ早いですよ、早いですね、うん、あっという間に25分が経過をしてしまいましてですね、ちょっとアルシャモンタイムまた5分もらってもいいですかね。そうですね、まあ、もうこれ毎回恒例でね、これね、まあ、吉田さん来るとき絶対アルシャモンタイムが5分あるんですけど、早いです、早いです、今も25分経過してますんでね、はい、はい、
そうするとやっぱりそこに入ってくる他の今の名前が上がらなかった選手たちですね、はい、でそこはどんな選手がこう考えられるのか、はい、でリザーブから出ても活躍しそうな選手とか、うん、今怪我してるけど中野選手とかね戻ってきたし、はいはい、聖也ですね、うん、はい、今全然話多分出なくて、なんであの選手の名前言わないと思っている小川幸喜選手とかね、そうで、じゃあルーキアンどうするのとかね、でいろいろ考えてると、いやどうしようこの人余っちゃうなみたいな感じの出てくる人もいるんですけれども、はいはいはい、どうですかね、伊藤洋輝選手もグランパスから帰ってきましたしね。あ、そうですね、うん、はい、結構面白い選手いっぱいいるんじゃないかと思うんですけどね、うん、まあ新しい選手も来て、はい、まあ、融合しながらですね、うんうん、力発揮選手で、あと監督はどう組み合わせるかだと思うんですね、はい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 、そこをこう、うん、まあ、トレーニング含めて総力的に上げていけば、うん、もっともっとこういい選手が化学反応が出ないと、はい、だから、まあ、ある程度こう選手を、ね、固定して戦うという、例えば去年の J3 の藤枝なんかはそうなんですけど、はい、そうすることによってみんながもうあうんの呼吸になってくるようなところもあるんですけど、はい、でそうじゃなくてグループとして大きくしていくためにはある程度こう使いながらやっていく、何人もね、はい、サブのメンバーも使いながらやっていくっていうことも必要になってくる、若い選手も伸ばしたいっていうね、そういうのもあると思うんで、そのあたり監督采配は本当に普段のトレーニング以上にですね、やっぱベンチワーク大事ですね、うん、まあ、そういうところはしっかり監督も含めてね、はい、そうですね、はい、まあ、だんだんねこう喋ってるうちに、はい、喋ってるとね結構いい方考えるから、はいはい、すごい楽しみになって楽しくなって、うん、そうで、あさって私開幕戦の実況をさせていただきますんで、はい、うん、お願いしますよ。とにかく10秒のことだけを言えるようなゲームにあーそうです、ね、してほしいんですよやっぱりね、相手がボール持ってるとね、やっぱ応援中継しづらいくてボール持ってない10秒の守備の実況っていうのも珍しくなっちゃうじゃん、そういうのって、はいはいね、まあ、なんとか頑張ってやってもらいたいなと思います、うん、はい、本当にいい選手はたくさんいるのも、はい、ね、去年もそうなんですけど、そこがうまくね全体として、まあ、チームとしてとかグループとしてとかこう機能しづらかったところもね、うん、ありましたんで、まあ、今年はとにかく、うん、もうみんな弾けてほしいなって思います、ね、サポーターの皆さんもね、ぜひねジュビロをね、はい、もう最初からもう猛烈な勢いで、うん、これが J1 チームの応援だよっていうのを J2 のサポーターの皆さんにも見せつけるぐらいのいい応援をしてほしいなというふうに思いますね、はい、もうほとんどアディショナルタイムもですね、はい、ちょっとやばくなってきましてですね今日乾杯もしてるんで、乾杯をして1回目の収録を終わりたいと思います。はい、乾杯、乾杯、はい、みんな今日は焼酎です。はい、はい、そうですはい、ということで今週来週は吉田光則さんにジュビロのこと、そして来週は特にちょっとオリンピックイヤーで、ね、はい、オリンピックの話も伺っていきたいと思います、はい、はい、まず第1週ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、はい、ということでですね、まあ、いよいよあさって始まりますね。始まります、うん、FM ハローの、はい、ジュビロライブスペシャル、まあ、実況は先ほどから何回か私の名前出てますが、私、はい、伊藤圭介、うん、で解説はですね、もう皆さん期待のもうこの人の解説があってのハローの中継なんだと言われている大石康政さん、はい、もう頑固親父のなんとか屋台みたいな人ですひどい言いようだなでもやっぱりすごいね、ジュビロ愛の強い大石さんの解説でね、はい、聞いていただきたいと思います。まあ、はい、実は私今この皆さん聞いてる放送の時点で、うん、ですね、昨日木曜日の静岡産業大学との、はい、練習試合とかもう見てるはずなんで、はい、見てるよ、それ多分朝喋ったはずなんですよな、全部過去形になってしまうんだけどね、そう、まあ、どの
ふになるのか、ね、うん、山形との対戦ですが、石丸清隆監督が今シーズンから率いている山形、はい、前の3人がですね、うん、新加入選手を使ってくると思いますが、うん、後ろは硬いですね。去年42試合で失点40しかしてないチームなんで、うん、非常にオーソドックスにしっかり守ってくるんじゃないかと、はい、ここをどうやって突き上がるのか、そうですね、ということがジュビロの課題になってくると思います、はいはい、とにかくあさっての中継をお楽しみに、うん、酒場放浪壁でした、はい、ソエルフラワーズプレゼンツ伊藤圭介のヘイウエスタン。花風知恵袋。いや今日はね、はい、2つもいただいちゃってました。珍しい、はい、ケイスケさん、あ違う、大作さん、ケイスケさんじゃない、大作さん大好きおじさんからいただいております。、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。、食堂でね、はい、焼肉定食とか頼むと、はい、お盆の上のお味噌汁は必ず右下に乗っかってくる、右のまあ手前側ね、はい、うん、はい、で、その位置にあると、うん、箸を持った右手でお味噌汁を倒してしまいそうな気がするから、うん、お味噌汁を左上の方とかお盆の枠外に移動したりします、うんうん、皆さんはどうしてますか、というこういう質問なんですけど、はいはいはい、どうですか大佐さん。そっか、もうあんま気にしたことなかったな。気にしない、うん、もう小さい時からまあお味噌汁は右側、うん、なんとなくそうですよね、やっぱり右側にあって、うん、左側にご飯があってですね、うん、まあ、ご飯が一番、まあご飯食べる時一番茶ご飯茶碗を持つんで、うんうん、茶碗を持つ左手の方に、はい、まあ、ご飯茶碗があって、そうです、ね、右手に味噌汁があった、うん、まあ、味噌汁も左手で持つんですけれども、はいはいはい、そうだからね、割とその時によってはなんかね、僕もね、うん、右側にある味噌汁のお椀がなんか邪魔な気がする時もあって、うんうんうん、で少し今エルニーニョさん、ごめんなさい、大作さん大好きおじさんですね、はいはいはい、今日は、うん、でこの方と同じようにお盆の外とか上の方のちょっとね、はい、うん、ちょっと避けたりなんかすること私もあります、うん、はいはいはい、ただあのもう本当に何十年前だ、うん、40数年前 の、はい、あの僕があの東京でお寿司屋さんのアルバイトをやっていた頃に、あのそういうお盆のところにこういろんな置く位置、うん、これってやっぱこうだよこうだよっていうのを教えてもらった時に、ご飯の茶碗が左、うん、おつゆが右側、うん、右側、うん、っていうこと、はい、うん、これはもうしっかりとそこは注意されてますので、うん、あ、やっぱ決まりがあるんですね、決まりがあるんですよ、うんうん、だから大作さんはそのずっと自然にそれをやってるってことはもう小さい時からずっとそういう形で、うん、平野家は大作さんちはこうしっかりとした何武士のうちだったの？武士なんかでもそういう風なことで慣れてると思うんですよね。うん、なんだろうね、でもなんかそういうもんでしたね、うん、なるほどね、うん、ということでね、大作さん大好きおじさん、これは一つの決まりなので、例えばお料理屋さんとかなんか行った時に必ずそうなってると思いますよ、うんね、だからマナー違反なんでしょうかってことなんですが、マナー違反じゃないけれども、とりあえず定位置っていうかスターティングポジションはあの右左はそういうことなので、ね、まあまあでもね、定食屋さんなら別にね、動かしても ね、まあ、ね、それは ね、はい、いいでしょということで、うん、はい、上にはラジオネーム大作さん大好きおじさんって書いてあるけど、うん、下にラジオネーム三代目小泉エルニーニョって書いてあるコピペだな草川本当に、はい、ありがとうございました。さあもう一つなんですけど、はい、悩み多き伊藤圭介ラブさんからいただいております、はい、ありがとうございます。圭介さん大作さんこんにちは。お二人は金縛りに会ったことありますかと。おお、先日私は金縛りに会いました。ほう、夜寝ていると背後からいきなり、え、OP かっこおっぱいかっこ閉じをわしづかみされました。私はあっち行ってと叫んだけど声が出ず体も動きません。怖くて目も開けられず、金縛りって疲れている時、ずっと眠りに入る時に突然やってきます。怖いです、うん、この金縛りは珍しいんじゃないのね。金縛りっていうと金縛り、旦那じゃなくて、旦那だなこれ、ね、
足が動かないとかそういうのじゃんね、金縛りって身動き取れないとか、うん、疲れてる時にね、うんうん、後ろかな、いきなりおっぱいから始まる金縛り俺はないと思うんだけどね。すごいよね、それだったらちょっと会ってみたいよ俺も、うん、会って誰に、じゃあそう後ろからちょっと何それ攻められる攻められる変態か、ほんとその金縛り怖いよ本当に。もう珍しい ね、いや珍しいですよね。しかもあっち行ってと叫んだんですよあなたは、ね、叫べたんですよ、うん、助けてカフーさんじゃなくて旦那に聞いてみろよ真相本当に、ね、本当のとこ ね、いや実は俺がねとか言ってちょっと目隠ししちゃってさいやだね本当に、こんなまだ明るいうちから本当はね、でも金縛りはないですね。金縛りじゃない、うん、僕会ったことないな。あ、ないの？ない。金縛り結構足つっちゃったりみたいな感じのあるね、うんうん、やっぱ疲れてる時だと思うんですけどね、うんうんうん、さあ、あ時間がない、はい、あともう1ついただいているのが、はいはい、ケイスケさん大好き主婦さん好きとかラブとかいっぱい皆さんありがとうございます。ややこしくなっちゃうね、うん、今日はバレンタインデーね。あこれね先週ね、あの放送の時点でいただいてるんですよね、はいはい、そうすいません放送よりも2日前にやってます、やってますごめんなさい。これで、いただいたんですけど、走る本屋さん高木さんゲストね、テレビにも取り上げられてましたね、ニュースやってましたよね、うんうん、掛川市西郷の私鉄ストアの帰り走る時々走る本屋さんの車が止まっているのを見ましたが、西港近くに本屋さんオープンおめでとうございます。掛川の方なんですよこの方もね、うん、開店前私もあの店の前をちょうど走りあれと思っていたらヘイウェスタンで紹介されていて納得しました。すごい本屋さんですよね、頑張ってくださいね、私も店に出かけてみますということで、リクエストも掛川のルックのシャイニーウォンに来てますけれども君は悲しいが来てますけども、またちょっとね用意しておきますんで、またそうですね、はい、すみません、うん、今日どうも読むだけで精一杯でございます、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ということで放送日の2日前にメールをいただけるとありがたいと思います。そうですね、そしたら読めますんでね。時間ないんですけど大作さん、はい、お花のお話何秒あるの、何もう1分ないよもう1分なんかあるかな、送別用とかね、これ先週も言ったか、うんうん、卒業式卒園式入学式、うん、シーズンなんでその辺のね、うん、今お花のご注文予約受けたまわり中なんでね、はい、ぜひぜひ。そうだね、うん、もう今日2月21日金曜日ですから、はい、そうすると来週の28日金曜日、はい、っていうのはもう、うん、そろそろ卒業式とかね、うん、そうだね、それと送別会もそろそろあるんで、もうね、そうそうそう、うん、3月入って第1週の金曜日6日あたりですかね、うん、はい、そのあたりとかが割と送別会とかあったりするかもしれないですよね。そっからこうなんていうの、いろんな組織によって、はい、あれずっとサマーズパークでずっといろいろするかも ね、ね、あお時間がなくなりました、ごめんなさい、はい、この番組は浜松高橋のお花屋さん花粉社ソイルフランスの提供でお送りしました。ではまた来週です、さよなら、バイバイ、yeah!